プロ雀士が集う隠れ家麻雀遊戯バーへようこそ。さあ、それでは続いてのですね、お品書きのテーマ、プロ雀士についてということですね、お聞きしていきたいと思います、はい。藤田さん、一度プロ雀士になろうかと思ったなんていう瞬間があったと言っていますけども、うん、プロ雀士というのはどういう存在というか、プロ雀士というのは藤田さんから見るとどのような職に見えているのかなんてことをお聞きしていきたいなと思っております。よろしくお願いいたします。はい、プロ雀士ってでもだから前からは接したこともあるんですよね、その要は最強戦の前っていうか。いや、ほとんどなくて、最初やっぱ張さんと、張さんを誰か連れてきたんですよね、経営者麻雀の時、他の経営者、その帰りに同い年ぐらいだったんで飲んで帰ったんですよね、自分が選択しない未来がどうなってるのかなと思ってなるほどなるほど、その最強位と最高位同時に取っても大変だみたいな話を聞いて、大変だなと、まあ、最初に思ったんですけども、張さんがいろんなプロを紹介してくれたり、セット組んでくれたりしたんで、まあ、それのおかげで最強戦までに結構特訓詰めたんですけど、まあ、そっからですよね。どう思ったんですか、なんかこれ、まあ、食えてないなみたいな。いや、食えてないけど、まあ、まあいいやつが多いし、なんとかしてあげたいなって気持ちになったってことですね、プロによってはね、まあこいつプロとしてあれだなっていうのはいますけど、でもトッププロはこれだけ付き合いが増えて、結構不遇な環境にある人多いじゃないですか、ね、本当によく自分の人生、これはもう別に何も気にしないし諦めてるね、気にしてないんですけど、すごい金貸してくれって言われるんですよそれはもうすごい言われるんですね、これだけプロ雀士の知り合いとか友人ができて、誰一人僕に言ったことないです。あ、プロ雀士の皆さんは言われたことないです、不思議で。他の人言うんですか。例えば同じように僕ヒップホップ昔好きで、麻薬昔から好きで、たくさんの中の人との交流があるんですけど、やっぱりミュージシャンは、そういう谷町文化もあるとか、非常にそういう話が多いんですけど、感じを出してくれると。ロジャンシーなんか言いそうだけど言わないんですね。いや、不思議なぐらいなんです、これでも意外ですね。意外っていうと失礼ですけど言わないんですね。やっぱそれ見込みがない、返す見込みが立てられないっていうミュージシャン一発当たればっていうのどっかあるんで常に排水の陣というか流してきて増やしてきますとかって言われたら困るし、ね、プロ雀士の方にもなんかそのやっぱジャンルを勤務してプロ活動を頑張ってる方もいれば、普通に一般職というか昼職働いて、まあ、週末リーグ戦とかで頑張ってる方もいるじゃないですか、プロ雀士として例えばそのやってきたい自分の生活を全部捧げたいってなった時に理想像ってやっぱ M リーガーが一番いいかなとは思うんですけど、それ以外だとそこを目指す過程ってどっちの方がいいと思います。ジャンルを勤務でやっていくか一般職もやって頑張っていくかみたいな。プロの世界っていうのが僕から見るとやっぱ特殊な世界に見えて、やっぱ成り立ってるのがプロ自身が払ってる会費、そうですね、なんでそうするとプロじゃなくて月謝を払ってる生徒みたいになるんですよね、ピラミッドで上に上がってって A リーガーになりメディアで売れたらちゃんとしたプロとしての収入が得られる人も出てくるっていう世界ではあるんですけど、まあ、基本はやっぱりどっちかというとお金を出す側で、出す側の人にプロ意識を持てっていうのは多分これ難しいんですよ。なるほど。結構競技が平等であるべきだってすごい強く言うプロが前は多かったんですけど、お金払ってる側と言いたくなるんですよね、競技制だって言って平等であるべき、お金をもらってる側だとやっぱりいかにお客さんに楽しんでもらうかみたいなのをよくどう見せるかっていうことになってくるんですけど、だったらまだゼロだったらいいですよね、納得できますよね、まあ、自分弱いからまあ収入がないっていうのは、払うとなっちゃうと、払うとやっぱり自分の権利を主張したくなってくる。プロっていうのは基本お金をもらう、プレーしてお金をもらう、普通ならマージャンやる人はお金を払ってるじゃないですか、どっちかっていうと場代なり時間で、それをお金をもらうわけだからやっぱりお金をもらえるだけの理由が必要なんですけど、そこがすごく奇妙な世界になってたプロを名乗ってるんだけどお金を払っていて、お金を払ってるがゆえに本人もプロ意識を持てないというか、プロとしての自覚っていうのは藤田さんから見て感じます？これ無茶なんですよね、味覚を持てとか多分言うと思うんですよ、団体の人上の方、しかもうまくいってるプロからも見ても味覚を、だって金を払ってる人に自覚を持てって腹立ってきますよ、腹立ってんだけどお客さんなんだけどどっちか、確かにそうですよね、特に運営のスタイルを考えるとその人たちが払ってる金額で運営費を賄ってそれで食えてる人が上にいるということ、下手だなんだろうってすげえディスられて、まあそれで長年それが続くとさすがに腹立ってきて3回に1回は勝つしみた
そう、そういうゲームだから、うん、そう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 長いことできるはずなのにやっぱ途中でやめちゃうことも多いですもんね。それは全員してるわけじゃないですか、やっぱ会費だっていうお話もたまに聞くので、まあ、会費もそれなりの金額ではあるけど、うん、まあ、僕がもしそのこういう立場じゃ なかったら、まあ、会費払ってプロのリーグ戦に参加できるのは悪くない投資な気がしますよね。単にやっぱり人生で本気になれるものを1個作れるっていうのはなかなかないんで、僕はそういうシステムは決して悪くないと思うんですよ。ただプロっていう言葉の使い方を混乱させてる原因になってるんだろうなと思います。そのリーグで戦うための運営費ですね。まあ、参加費と思えば僕は結構いいお金の使い、別の仕事をして払う金額としていい使い方かなと思います。まあ、だって強い人が集まるんですもんね、基本はね。強い人がと打てるし、まあ、そこでやっぱりこうヒリヒリした昇級や降格をかけてやるわけじゃないですか、ね。でもプロとしての立ち振る舞いとかって言われちゃうと、それはちょっと別の話ってことですか。プロとしての立ち振る舞いなんかね、ちょっときついっすよね。きついっすね。なんかメンバーみたいな動きを求められるかわいそうさみたいな。なんかやっぱりマージャン店でマージャン主義、プロがそんなことするのってやっぱり言われる方もいるじゃないですか、うん、それがまあ根本的に僕はさんまちょっと違うなと思うんですけど、うん、でもなんかやっぱそのプロっていう名前肩書きを持って卓につくと、なんか求められることが一気に上がってくる感じあるじゃないですか。そうですね。なんか面白い観点というか、あまり他の人がおっしゃらない観点な感じはしたんですけど、うんうん、となるとそのプロ、まあ、自覚を持てっていうのも土台難しい話だとかありますけど、何をもってしてプロなのかっていう話にもなってきそうですよね。強いからプロなのかっていうとそうでもない気もしますし、まあ、さっきの話だと金を払ってすごいね、キリキリしたリーグ戦に出れると、はい、その上プロと名乗れる特典があるみたいな話なんですよ、うん、投資っていうのは、まあ、大半の人にとってはですよ。それは結構そういうこうお金の順繰りを作るような組織としては僕は悪くない発想だなと思うんですね。だから各団体はやっぱそれで規模を大きくしても誰も幸せにならないというか、すごく意味があるじゃないですか。でやっぱプロっていうからには、まあ、本当はお金をもらって活動するはずなんで、そこがちょっとおかしいだけですね。そうですよね。そこにどうしても矛盾が生じるっていうのはなかなか難しい。それで言うと、今で言うとその M リーガーだけがまあプロとして、まあ、だけだってことはないんですけど、もともとはやっぱりいましたからね、そのお客さんからお金をもらうことで成立するプロが、出演料やそのゲスト等々ですね。ただ本当はスポンサーなり入場収入、グッズ売上っていうのが、まあ、こういう選手の収益の源なことなので、その世界を作るにはもうスポンサーは特にそうなんですけど、この麻雀イコールバクチのイメージ変えない限りは一生無理っていう、まあ、そこを変えたのが M リーグ。そうですね、ちゃんとプロとしてやるにはもうそこはもう目を背けられないポイント、法律がそうなんで仕方ないですよ、まあ、そうですね。ちなみにこの前サクラナイトさんが アニメのスポンサー あのロゴを入れてらっしゃったじゃないですか、はい、チームのスポンサーを集めていくっていうのは全然 OK っていう感じなんですか。あ、もうそれは最初からやってほしいと思ってますけど、はい、あれをつけたらすぐね市川さんがスワンコ売り込む。そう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 振りみたいでしたね。でしたね。うっち分かってるよね、本当ね。いいよ。いや、スターだなって思いますよ。しかも人気が増えるって。やっぱ顔がいいですよね。まあ、苦しそうな顔。アサピンの顔がいいんですよね。打ってる時の、こんなただならぬ顔して打ってると、見てる人が何が起きてるんだろうって思いますからね。だってやっぱ普通し出会わないじゃないですか。マジやってて。あんだけ目を壊してこうずっとじろじろ見てるって、普通に出映えしますからね。うん、しますね。ただならぬものをかけて勝負しているんだっていう感じが伝わってくるから、うんうん、まあ、しないとやっぱり、まあ、麻雀がそこまで熱いものなんだって画面を通して伝わらないので、うん、プロとしては本当に素晴らしいと、うん、気迫が溢れてる感じがしますよね、うん。今日これ収録の日、まあ、残り6戦ぐらいになって鈴木太郎選抜出てるのがやってやるみたいな、珍しくねエモーショナルなことをツイッターに書いてました。ああしないとどんだけの思いでやってるかって伝わらないので、いいことです。わりかし結構資格してる人多かったですもんね、プロじゃなくて。そうなんですよ。なんかプロってなんかしないけど、でも8000、1万6000とかやらなきゃいけない顔色一つ変えるのに、でも本当はワッシュみたいな感じですよね。まあそうなんです。普通はね、あれ何なんですかね。僕もほらポーカーフェイスで言ってるから、終わった後、ね、嬉しくても顔に出せないですよ、ポーカーフェイスだから急に戻れないって。だから園田さんもこのマージャンギバー来てくださった時に、できれば決めてほしいと、そういうのがありなのかなしなのか、うん、その時は前原さんがこう指を上げてるシーズンだったんですけど、いや、あれやっぱりシュールだったじゃないですか、はい、シュールでした。やっぱあの空気感でやったっていうのはシュールだった、はい、だってあれ賛成派ですもんね。
あの賛成派というか、まあ、自分で試しにあのセットでやってみたんですよ、はい、めっちゃ気持ちいいですおすすめ、あ、そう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 、立った時にあれおすすめです、気持ちいいです本当は園田さんも別に許されるならローン8000点ですイエーイみたいなやりたいって言ってました、無理無理、空気が無理だ、まあそうですね、そんなあの滑る簡単に言うとあの空気になる、そんなことプロだからこその気迫、プロだからこそのパフォーマンスっていうのも、まあ人だってそうですよね、うん、もう近代麻雀作ってる、ね、お園田さんが金本さんは分かると思うんですけど、やっぱり絵が変わらないと話にならないですからね、うん、何かしら事件が起きたり、うん、まあそれ悪い事件は良くないですけど、まあ、あのまあそれを思いを僕強くしたのは、まあ、クロートっていうかそのマニアックになると面白いんだけど、うん、スーツ着たおじさんたちが勝ったり負けたりしてるのを知らない人だって見てて全然面白くないですよそれを自分で見ててこれはちょっと見せられない、見せられない見せちゃいけな い, いやずっと勝ってる人がいるんだっていいですよ、うん、あ、はい、大体勝つってでもまあ麻雀ってね勝ったり負けたりになっちゃう、まあ、そうですね、うん、今後はそのプロ雀士も自分にスポンサーをみたいなのが一番もしかしたらいいんじゃないかって感じですか、個人に作ってそうそうそう、あ、はい、なんかそれはそれでまたいいんですけど、うん、例えばゴルファーとかだと、はい、の JGTO っていうゴルフ協会みたいなのを所属してみんなプレゼンてるんですけど、特に個人的には例えばサイバーエージェント所属とかで日本航空所属とかスポンサーつけられるんですよ、はい、だけど今やってるのはM リーグの場合は各人が企業のチームに所属してしまってるんで、所属って感じじゃないですよね、ユニフォームに何かつけてとかっていうのはある、うん、だからチームが広告を取ってきてるんですよね、まあ、チームがなっちゃうんでしょうね、個人で応援したいっていう人もいてもいいと思うんですけど、まあ、でもその M リーガーじゃない人たち、個人の方とかが例えばそのプロ活動として世界の麻雀大会とか出る時の例えば旅行費とかそういうのって個人で何とかしたいなときってやっぱ自分でもスポンサーを探すような活動していくべきっていう点もやっぱあったりするんですか、あれ大きいのですか、例えば最強戦とかで大井さんがどっかのスポンサーがあってそれを着てみたいな、このあれ着てみたいな、どうなんですかね、アベマズ的には FG ってことですか、あ、よアベマズだけ画面で見るとやっぱ相当ちゃんと許可を取ってますってことですよね、やってる企業みんな大企業なんで、うん、当然そこの企業の反射チェックとかも必要ですし、他のスポンサーのブランドにも関わってくるんで、うん、チームとしての参入はないけど、まあ、各チームのスポンサーみたいな感じでいろんな企業さんが参入してくること自体は M リーグとしては喜ばしい状況ですね、ああそうですそうです、はい、スポンサーを、はい、まあ、ここいろんなバッジが作るようになるっていう状況は、はい、あ、そういえば首あるんですか、首すごいやってるんですよもうやっぱりまあ決まってることは緊張感必要だという、入れ替わりが必要で、これは川淵最高顧問からも言われたことなんだけど、やっぱりネクスト M リーガーが待ってるから、そのために席開けてあげなきゃダメでしょ、それは必要だし、やっぱりこうファンの納得感必要なんで、やってみて分かったんですけど簡単に人は変えられないですよ、いや難しそうに見えますね、いや確かにそうですね、うん、この2年来てやっぱり入れ替えるってなると想像、うん、いろんなその方法を考えたんですけど、うん、まあ、当然個人成績の下とかから始まって、でもそれって例えば大井さんが最下位になることはなくはないのが麻雀なんで、うん、まあ、それから始まって、うん、その何年かに1回ガラガラポンするとかいろいろあったんですけど、うん、ようやく落ち着きそうな感じではありますね、まあ、正式決定をしてほぼ賛同が得られていると、例えばその3年目にはそれが、まあ、大きい一個の話題になるかもしれないところですか、まあ、見どころになりますね、うん、見てる人はやっぱ残酷な話でもあるので、はい、サッカーみたいなもんですよね、その J2、J1 で、まあ、今 M2 がないので、うん、その代わりやっぱりチームの形跡悪いと、うん、まあ、選手が誰かいなくなるということ、うん、ここもやっぱ見どころです、1年目から2年目に関しては各チーム3人から4人にしてもいいよとか新しいチームが入るよっていうもので増えたっていうイメージしかなかったですもんね、これが誰かがいなくなるっていうのは結構な衝撃になるんじゃないかなと、恐ろしいですね、そう、それを感じてる選手もいるわけじゃないですか、なんかそれももちろん噂もあって、で今の自分の成績とか見てってことですよね、まあ、そのうちの会社も2年に1回役員を2人入れ替えるって制度やってたんですよ、で誰が次役員になるんだじゃなくて、うん、誰が外されるんだばっかみんな噂してますから、入るよりも外れる方がね、笑ってますよ、サイコパスじゃない、怖い、経営者の顔だもうベスト9でした、あ、CA8、 あ、そう、CA8 人中2人変わる、それは降格なんですか、あの入れ替える、入れ替えるっていうか別に降格ってわけじゃないですか、降格じゃなくて役員っていうのを上がりのポストじゃなくてこのキャリアの一環にしようと、あ、なるほど、はい、
ちなみにチーム名の変動も可能性はあるんですか？多分チーム数。今のと考えてるのはしばらく増やさないとこうかなっていうふうに考えてます。あ、なるほど。じゃあしばらく8、まあ、結局プロ野球型で最終収益高くするか、まあ、J リーグみたいに J2、J3、FL みたいに門戸を開くかなんですけど、マージャンってこういくらでも開けちゃう。やっぱりこう絞り込んで価値を上げた方が正解かなっていうふうに思って、現段階ではそういう、今8チームでとどまるつもりは一応ないはないんですけど、とりあえず麻雀プロの知名度も世の中的にはまだまだなんで、そういう選手の知名度チーム名がちゃんと浸透するまでチーム数をむやみに増やすのはちょっとやめようかなっていうふうに思ってますけど、もちろん今その前原さんとか澤崎さんとか麻雀面白いですけど、でも理想としては若い人が多い方がいいとかって思います？いや、やっぱ理想は老若男女。もう関係なく、はい、もう十、例えば十。面白いじゃないですか。うん、あ、なるほど、おじいちゃんと孫みたいな。絵としては面白いですよね。老若男女が揃って戦ってるスポーツ的なものって、他想像できないですからね。また強いですからね、おじいちゃん。強いんですよね。おじいちゃんまで。年配者強い。強いですね。で、やっぱりおじいちゃんが強い競技っていいと思う。置いたら用がなくなるとかじゃ絶対ないじゃないですか。しかもなんかこうちょっとロジカルにやってる人たちから納得がいかないみたいな強さがある、うん、それがまたねそういうもんなんだよ世の中は。経験って大事だぞっていう、やっぱり水も甘いも知り尽くしてないとダメだみたいな。やっぱり人は年齢制限ってあるんですか？ないんですけど、あ、じゃあもう小学生でも、まあね、近代麻雀で頑張ってくれてますけど、若い子はなかなか出てこないです。そうなんですよね。プロ団体に所属ってでも18からなんじゃないですか？あ、そっかそっか。なんかそういうとこもありますね。まあ、いないですよ。18未満でめちゃくちゃ強いみたいな。まあ、ただ、その U リーグ見て、小学生の今見てるじゃないですか。レベル上がるかもしれないですね。それは、あれですよね。可能性はありますよね。U リーグ見てる天保やりまくってめっちゃ強くなる。そう。今の選手の子供で下手したらもう17歳いらっしゃるじゃないですか。が本気で無理じゃんが教えたら、もしかしたらレベル級に上がる可能性あります。そうですよね、将棋でいうと藤井さんみたいな人が出てくるかもしれない。あの羽生さんと前対談した時に言ってたんですけど、やっぱり将棋は完全情報ゲームでちゃんとロジカルに割り切れるところが非常に多いんで、そういう若い子は研究しやすいんだけど、そうじゃない部分がやっぱ麻雀多いんで、人生経験みたいなのが必要になってくるっていうか、澤崎さんとかなんでそれ切るんだろうなみたいな、若いとちょっと勝つと悟ったみたいな気になるんですけど、その後すぐバランス崩してる。確かにそういうの繰り返しとかないと。20代の女性と60代の男性がいい勝負ができる競技ってそうないですからね。そうすごい。じゃあどっちかというとそのプロ雀士についてってちょっと団体の話なのかもしれないですけど、その18歳っていうのって多分雀荘に入れる年齢的なところで多分おっしゃってると思うんですよね。そこが変わってれば別に18未満がいてもいいのかなと思うんですけど、そこは M リーグとしては可能なんであればそういう若い子が入ってくるっていう状況になれば喜ばしいことなんですか？まあ、もちろんですけど、なんかそのような予感がするかっていうとまだ全然、なんか将棋とかって何連勝とかするとなんかもうそれだけなんか、まあ、だからまずそういう作り話を近代麻雀で漫画にしてくれるですね。天才M リーガー現る現るっつってフィクションから入ってくる。大井さんとかやられてくみたいな。実名出しちゃう。まあ、ただひたすらずっと打ち続けて、まあ、寝て、ね、朝起きてまた打つみたいな。夢のような休暇ですね。あの頃の。先ほど行こうと思うと7秒に4回飲もうかなと思っちゃうって言ってたんだけど、ね、まさにそれなんです。あれ中じゃないですか。俺は今日来ながら何度これ受けたんだよ。よかった。そんなのがもう薄々感じてますから。